渋谷町は、かつての東京府豊玉郡にあった町である。上渋谷村、中渋谷村、下渋谷村として存在していた三村が、1889年の町村政志向により南豊島郡渋谷村として成立した。1909年には渋谷町に昇格したが、1932年になると東京市に編入されて消滅、渋谷区の一部となった。 地名の由来については、渋谷歴史を参照渋谷側と宇田川が合流する、現在の渋谷駅周辺は、谷状の地形となっており、古来より、渋谷と呼ばれていた。渋谷市の祖、川崎本家が、全9年の役の功労により、源のより地下から可視された、地領が、しばらくして、武蔵国豊島国渋谷里と呼ばれるようになった。中世になると、鎌倉街道が、 渋谷里を貫通し、渋谷市が渋谷城を築いた。江戸時代の漢文年間、渋谷村は、上渋谷村、中渋谷村、下渋谷村の三村となった。江戸時代までに、現在の渋谷区の区域にあった町村は、1868年、まずは、同年に任命された武蔵地検事、松村町ための管轄とされた。1870年、下渋谷村と中渋谷村は、 東京府豊島郡上渋谷村は、品川県豊島郡に所属することとなった。2年後の1872年、品川県の廃止に伴い、上渋谷村も東京府豊島郡に編入された。1879年、軍区町村編成法の施行に伴って、豊島郡は、南豊島郡と北豊島郡に分割され、上渋谷村、中渋谷村、 下渋谷村の渋谷三村は、いずれも南都島郡に属することとなった。また、中渋谷村は1874年中、豊沢村を編入。上渋谷村は1879年上、豊沢村を編入。下渋谷村も同じ年、下豊沢村を編入している。1889年、町村制が執行され、それまでの南都島郡島渋谷村、中渋谷村、 下も渋谷村の渋谷3村に、赤坂区の渋谷山松町と渋谷上、原町、青山北町7丁目と青山南町7丁目、麻布区の麻布広町の区域をそれぞれ加え、南都島郡渋谷村が成立した。7年後の1896年、南都島郡は、東多摩郡と合併して、豊多摩となったことから、渋谷村も豊多摩渋谷村に変わった。 渋谷区の町名も山照渋谷町では1928年、それまでの大技、障子を廃止して66町を新設した。そのため、その前後では町内のあざなが大きく異なる。改変後の町名はいずれも正式には大技であり、それらは1932年の渋谷区成立後、そのまま新設の町として引き継がれた。ありがとうございます。